はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病、闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのやっすーのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、今日もですね、造血幹細胞移植に関する生着と拒絶のお話です。今回も先にですね、造血幹細胞移植のおさらいです。造血幹細胞移植とは、正常な血液細胞を作れなくなった患者さんに、ドナーさんからもらった正常な造血幹細胞、あるいはあらかじめ冷凍保存しておいた自分の造血幹細胞を移植して、正常な血液細胞を作れるようにさせる治療法です。でそんな造血幹細胞移植の生着と拒絶でございます。同種移植において移植された造血幹細胞が患者さんの骨髄に定着して、ドナーさん由来の造血が3系統とも認められるようになった状態を生着と言います。でこれに対して、移植されたドナーさん由来の造血幹細胞が非自己と認識されて、患者さん由来の免疫担当細胞に排除されてしまうことを拒絶と言います。ドナーさん由来の造血幹細胞が拒絶されずに生着するには、患者さんとドナーさんの HLA が適合していること、そして移植前処置によって患者さんの免疫体と細胞が根絶されていることが重要です。まあ、今出てきました HLA が適合というのはですね、まあ、以前の動画でもお話ししました。どれぐらい前かな、4つか5つぐらい前の動画だと思うんですけども、患者さんの遺伝子の ABDR とドナーさんの遺伝子 ABDR が一致してればいいのですよとお話ししたんですけどね、まあそのことです。自家移植や同種移植では拒絶は起こりません。自家移植は自分の造血幹細胞です。同種移植はドナーさんの造血幹細胞です。この場合は拒絶は起こりませんけども、しかし GVHD は起こります。まあこれが辛かったんです。手間何回も言ってますけどね。まとめますとですね、生着は骨の中の骨髄液がドナーさんの造血幹細胞で埋まることです。拒絶はドナーさんの造血幹細胞を患者さんの造血幹細胞が攻撃することです。まあ、以上が生着と拒絶でした。次回はですね、 GVHD のお話です。まあ、GVHD に関してはですね、まあ、これまでたくさんお話ししてきましたけども、まあ、より詳しく、よりまあちゃんとした言葉、まあ、今まで、ね、ちゃんとしてたんですけども、まあ、僕なりの考えの言葉やったんですけど、またちょっと調べ直してきっちりご説明させていただきますので、またご覧ください。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。